今年も見せます。役者上田晋也の珠玉の芝居4連発。なんだろう、それは戦争をテーマにした映画エイジアンブルーにあった。朝鮮はいい、戦争を知らない若者たちが思いをぶつけ合うという重要な場面で、上田はもうこれでチャラにしましょうや。そんな理屈は絶対国際的には通用しませんよ。そうよ、もう一度戦争だったんだから、もうこれでチャラにしましょうや。そんな理屈は絶対国際的には通用しませんよ。さらに友人がカラオケを熱唱するシーンで見せた抜群の愛の手、こちらももう一度。ひどいね、これ。まだまだあります。行方不明の父の話を聞くという重要なシーンでは、なんだろうこのドラマ、巣箱がある、15ありますの。小鳥が減ってきたから15倍に増やすんだって自分で作ってすんごいすんごいすんごい。そして極め付きがこちら。かわいいね、シャッ飛び方、シャッ飛び方、まさに殿堂入りの名演技。来年もお楽しみに。